義実家にたどり着くと夫がニヤニヤしながら出迎えた。ちょうど結果も届いたところだから早く上がれよ。結果って何？と思いながら言われるがまま今へ。すると夫は書類の入った封筒をテーブルに置いた。これは何なの？ DNA 鑑定の結果だよ。これでお前の不倫が証明されるぜ。そう言って夫はニヤニヤしながら封筒の中身をテーブルに広げた。私の名前は舞、27歳の主婦。夫の正人と結婚して2年が経ち、私は現在妊娠している。そして先ほど、私は激しい陣痛がやってきて病院に運ばれた。とは言っても病院に運ばれてからすでに何時間も経っていて、私はたった今出産した。苦しい痛みに耐えて生まれた我が子。とても可愛いその姿を見て、私は一気に力が抜けた。本当に無事に生まれてよかった。嬉しさと安堵感が一気にこみ上げてくる。一度安心してしまうと、今度は激しい疲労感がやってきた。まあ、陣痛は丸一日だったし、一睡もできない状態だったからな。看護師さんが赤ちゃんをきれいにしてくると言い、連れて行くのを横目に、私は早く眠りにつきたいと思っていた。夫は仕事の後に駆けつけて立ち会ってくれていたが、子供が生まれた後も特に何も言わなかった。その時は私はかなり疲れていたので、夫の違和感に気づくことができなかった。看護師さんが赤ちゃんを抱いて再び戻ってくる。そして、お父さん、抱っこしてあげてください、と言い、夫に渡そうとする。しかし夫は一向に赤ちゃんを抱こうとせずに、私の方を見て何か言った。疲れている私は何を言われたか全く聞こえなかった。しかもちょうどその時は自分の股を縫われていたし、夫の言葉に集中できていなかった。え、なんて言ったの？私が聞き返すも、夫はそのまま部屋を出て行ってしまった。しかも我が子を一回も抱かないまま。一体何があったのだろうかと思っていると、看護師さんや先生が何とも居心地の悪そうな顔をしている。私は何が何だかわからなかったが、疲れがピークに達してしまい、そのまま寝てしまった。その後、私は気がついたら病室に運ばれていて、我が子は新生児室へと入った。夫は翌日から一切病院に来なかった。しかし看護師さんの話によると、病院には来ていて、一応我が子とは対面しているらしい。なんで病室に来てくれないのだろうと思っていると、今度は夫からとんでもないラインが来た。退院したら離婚について話し合いな。私は意味がわからなかった。なぜいきなり？理由を聞きたくて返事をしても何も返してくれない。私はショックから体調がなかなか優れず、入院が長引いてしまった。そしてやっと退院できた私は家に帰宅。しかし夫の姿はなかった。部屋を見るとクローゼットから服が何着かなくなっている。これは実家に帰ったんだなと私は余計に悲しくなった。私は今退院したとラインを送った。すると夫からは今週の土曜13時から俺の実家で話し合い。とだけ返事が来た。一体何なの？私が何かしたっていうの？もやもやだけが募ったまま、話し合い当日を迎えた。私は内容が内容なので、両親を連れて義実家へ。赤ちゃんは出産を経験している兄嫁が見てくれることになった。そして義実家にたどり着くと夫がニヤニヤしながら出迎えた。ちょうど結果も届いたところだから早く上がれよ。結果って何？と思いながら言われるがまま今へ。すると夫は書類の入った封筒をテーブルに置いた。これは何なの？ DNA 鑑定の結果だよ。え？は、どうやら焦ってるようだな。え？いや、なんでそんなこと調べたのかなって。まあ、いいさ。これでお前の不倫が証明される。
そう言って夫はニヤニヤしながら封筒の中身をテーブルに広げた。何枚か書類が入っていたが、一番上になっていた書類には、要約すると子供は夫の子であると書かれていた。ほれ見ろ、俺とあの子供は親子関係じゃ。なんで俺の子なんだよ。違うだろうが。夫が何を考えているのか、全然意味がわからなかった。義両親が落ち着けと言って夫をいさめる。私と両親はただポカンとしながらそれを見ているしかなかった。やっと夫が落ち着き始めたので、私は質問した。あんた何がしたいの？なんで DNA 鑑定を？私が不倫でもしてると思ったの？だって、かまかけたら顔を青くしてたじゃんか。え？夫の話によると、看護師さんが赤ちゃんを夫に渡そうとしたとき、夫は私に向かって、俺に似てないけど誰の子なの？もしかして不倫してるんじゃないか？って言っていたらしい。え、あの時そんなこと言ってたの？お前、その時顔を青くしてたじゃないか。いやいや私、何？って聞き返したじゃん。あれは図星だったからとぼけただけだろ。私はその発言に頭にきた。あんたさ、私がどれだけ過酷な状況の中で出産したか分かってる。それにお医者さんの話だと、私かなり出血していたらしくて、貧血状態だったらしいの。そんな状態なんだから顔色が悪いのは当然でしょ。そんな、それじゃあ。だからさっきから何度も言ってるじゃない。浮気なんてしてないって。どうしてそんなことを思ったのかと夫を問い詰めると、夫は出産前に出産についていろいろとネットで情報を集めていたらしい。すると托卵というワードが出てきて引っかかったんだとか。そこには妻が托卵をしようとしていたという体験談がたくさん書かれていたんだとか。そしてその中のある投稿に、出産の立ち会いをした時にあまりにも子供の顔が自分と違いすぎたため、妻に俺と全然似てないねと言ったところ、妻がいきなり慌て出したという体験談があったらしい。その投稿を読み進めると、その男性はこっそり DNA 鑑定をしたらしく、その結果案の定その男性の子供ではないことが分かったそうだ。そして投稿の最後には、出産直後は女は疲れていて頭回らないからボロが出やすく、かまかけるタイミングにはちょうど良いということが書かれていたとのこと。それで私にかまかけたってこと？呆れるわ。だって俺と全然似てなかったから。本気で言ってるの？この写真見てみなよ。私はスマホで撮った赤ちゃんの写真を見せた。夫の横にいる義両親も食い入るように我が孫の写真を見た。すると義母は、まあ、と言って昔のアルバムみたいなのを持ってきた。これこれ、マサトが生まれた時の写真。え、俺の子供とそっくり。売り二つじゃないか。これでわかった。正真正銘あんたの子よ。そんな、俺とんでもないことを。夫は肩をがっくり落としてうつむいている。義両親はそんな夫をなだめていた。私は夫に対してすっかり心が冷めていることに気づいた。それじゃあ離婚と養育費についてだけど。え、いや離婚はしなくても、俺の子だったわけだし。はあ、あんた勝手に人のこと疑っておいて何言ってるの？いや、その点は本当に申し訳なかった。反省してる。この通り。夫は私に土下座をしてきた。義両親もあたふたしながら、舞さん、バカ息子が本当に申し訳ない、だけど許してやってくれないかしら、と発言。だが私は、少し考える時間をください、その間別居させてもらえますか、と言って後日話し合いの場をまた設けてもらうことを約束させた。
実は私には一つ引っかかるところがあった。それは夫がニヤニヤしながら私の企んを疑ったこと。DNA 鑑定の書類を広げるときも、勝ち誇ったような顔をしていた。普通、嫁が不倫していたら、怒り狂うはずなのに。私はすぐさま更新書に依頼して夫について調査してもらった。すると2週間ほどで、すぐに夫の悪事を知ることができた。夫は職場の後輩と不倫をしていた。そしてかなり親密な関係にあるようだ。要するに夫は、もし私が不倫していたら、そのまま私の遊跡で離婚し慰謝料をもらった上で、不倫相手と一緒になれると思ったのだろう。夫が目にした投稿通りにかまかけたら、私が青い顔をしていたので、これで作戦が実行できる。と舞い上がっていたのだろうな。私はすぐに夫に連絡し、書類を持って義実家へと向かった。夫は2週間も待たせるなんて時間かけすぎだろうと言いながら、なぜかイライラしていた。どうして勘違いから人を疑っていた側がそんな態度を取れるのか。私は徹底的にこいつに制裁を加えてやらなければ気が済まないと思った。それで、舞さん、離婚は考え直してもらえたのかしら。お母さんたちには申し訳ないですが、やっぱり離婚させていただきます。え？そんな。なぜだ。マサトだって十分反省してるぞ。そうよ、別居してる時だって。私たちに舞さんには申し訳ないことをしたってぼやいてたんだから。そうなんですね。すると夫がなぜか逆ギレした。散々待たせておいて捨てるなんてないだろう。第一、主婦で稼ぎもないお前が一人で子供を養えるのか。俺の稼ぎがないと暮らせないだろうが。どうしてこんなに強気に出られるのだろうか。不倫したくせに。どうしてそんなに離婚したくないの？養育費を支払いたくないから。な、何を言ってるんだ。俺の子なんだから離れたくないだけだ。舞さん、いくらなんでもそれは言い過ぎよ。マサトが自分の子を可愛いと思ってないとでも思ってるの？義両親が私の言動に疑問を抱き始めたので、私はそろそろ確信に迫ることにした。お母さんたち、これを見てください。そう言って私は封筒から取り出した数枚の写真を広げた。そこには夫が不倫相手のアパートの部屋に一緒に入る瞬間が写っていた。他の写真はラブホテルに入る瞬間。義両親は写真を見て絶句していた。これって。はい、マサトさんの浮気の証拠です。一気に顔を青くする夫。要するに私のことを先に騙してたってことです。だから私が不倫していて、子供が自分の子じゃなかったら都合が良かったんでしょうね。でも私は全くの潔白だったので焦ったんでしょう。離婚して不倫相手と一緒になるにしても、養育費を支払うことになるのは嫌だったんでしょう。夫は図星だったのか、どんどん顔が青ざめていった。とにかくもうあなたとはやっていけません。この離婚届にサインしてください。慰謝料と養育費については弁護士を通して請求しますから。夫はこの機に及んで離婚届にサインするのを渋っていたが、義両親にせかされてサインした。義両親は本当に申し訳なかった。何度謝っても償いきれないと土下座して謝ってくれた。だが悪いのは義両親ではない。そこのバカ息子だ。私は義両親の顔を上げさせ、今までお世話になりましたと告げて義実家を後にした。その後無事に離婚が成立し、私は元夫と不倫相手に慰謝料を請求。かなりの慰謝料を取ることができた。そして月々の養育費も元夫に請求することができた。元夫と不倫相手は今回の件で職場の人たちからかなり冷たい目で見られているそうだ。というのも、元夫は私が企んだということをすでに職場の人たちに言いふらしていたらしい。しかし蓋を開けてみれば、不倫していたのは自分の方だったので、
職場の人たちからの信用を一気に失ったそうだ。ちなみにこの話を私は元夫の職場にいる知り合いから聞いたので、名誉毀損でも元夫を訴え、それに関しての慰謝料も少し支払ってもらえることができた。元夫は借金まみれとなってしまい、不倫相手と遊ぶ金もなくなり、振られたそうだ。そして不倫相手は居心地が悪くなり会社を退職したとのこと。元夫はどれだけ居心地が悪くても慰謝料と養育費を支払わなければいけないため、会社を辞めることができず息地獄を味わっているそうだ。まあ自業自得というか、ほんとざまあみろって感じ。一方、私は友人に事務の仕事を紹介してもらうことができ、シングルマザーとしてバリバリ働いている。生まれた息子はすくすくと成長し、とても可愛い。恋愛はまたしたいが、もう少し落ち着いてからかな。今はとりあえずこの子のために一生懸命に働いて、どんどん稼いでいこうと思う。最後までご視聴いただきありがとうございました。本日の物語はいかがでしたか？よろしければチャンネル登録お願いいたします。では次のお話でお会いしましょう。